ダニ被害の症状と対処法を解説。イントロダクション。ダニによる被害は、人間の健康に深刻な影響を及ぼす可能性があり、適切な知識と対策が不可欠です。本動画では、ダニ被害の症状と対処法について、実践的な情報を交えながら、わかりやすく解説していきます。ダニはどんな生き物なのか。ダニってどんな生き物なのだ。身近にいる生き物なのだ。ダニは節足動物門クモ型ツナダニ目に属する小型の生物なの。体長は 0.1mm から数ミリメートルでとても小さくて、肉眼では見つけにくいの。主に人や動物の血液を吸って生活していて、世界中に数万種類も存在することが確認されているのよ。ダニはどこにいるのか。ダニはどこにいるのだ。部屋の中にもいるのだ。ダニは主に畳やカーペット、寝具の中に生息しているの。それから草むらや森林とか屋外にも多く生息しているの。特に湿度が高くて暖かい環境を好むの。季節的には春から秋にかけて活動が活発になって、特に梅雨の時期は要注意なのよ。ダニに刺されるとどうなるのか。ダニに刺されたらどんな症状が出るのだ。怖いのだ。すぐに気づくのだ。ダニに刺されると、まず刺された部分が赤く腫れてかゆみを感じるの。重症の場合は発熱や倦怠感、吐き気とかの症状が現れることもあるの。特に注意が必要なのは、マダニを介して感染する重症熱性血小板減少症候群の感染症なの。症状は個人差が大きくて、軽い場合もあれば重症化する場合もあるので注意が必要なのよ。ダニ被害の予防法はあるのか。ダニに刺されないようにするにはどうすればいいのだ。日常生活で気をつけることはあるのだ。室内では定期的な掃除や布団干しが効果的よ。特に掃除機は丁寧にかけて、寝具は週に1回は日光消毒した方がいいわね。屋外活動時は長袖、長ズボンを着用して、虫除けスプレーを使用してね。それから野外活動後は必ず入浴して、体や服装を念入りにチェックすることが大切ね。ダニに刺されたらどうすればいいのか。もしダニに刺されたらどうすればいいのだ。自分で対処できることはあるのだ。まず無理にダニを取ろうとせずに、医療機関を受診することが大切なの。特にマダニの場合は、素人が無理に取り除こうとするとダニの一部が皮膚内に残ってしまう可能性があるの。医師による適切な処置を受けてね。それから刺された日時と場所を覚えておくと診察時に役立つわよ。まとめ。ダニは小さな生き物ですが、その被害は決して軽視できません。日常的な予防対策を徹底し、適切な予防と対策を心がけましょう。もし被害に遭った場合は、症状の程度にかかわらず、速やかに医療機関を受診することをお勧めします。早期発見早期治療が、重症化を防ぐ重要なポイントとなります。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、嫌な虫に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。気持ち悪いと思ったり、嫌な虫に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。